何用で参った？志村様から酒を届けるよう頼まれましてね。皆さんへのご褒美だとか。捕虜の番をしておるのだ。ここから出られるわけないでしょう。ぐずぐずしてたらお仲間に飲み干されたりして。そういえば島に着いてから水しか飲んでおらんな。ならば酒がしみるでしょうね。ケンジ、何をしておる？見ればわかるでしょう。逃げましょう。逃げれば民を束ねることはできなくなる。叔父上も失望される。ここに残れば本土へ送られ裁きにかけられます。その下旨が届いたんですよ。柱にはあなたしかいないんです。ユナにもあなたしか。無事か？あなたの太刀を持って雪の中ハーンを追っとります。クロードを待ってるんですよ。お許しを。叔父上、雅子殿、ノリオ、石川先生と近江村へ行け。俺とユナで道を開いておこう。ユナは金であなたを待つと言ってました。ご神木のそば、馬もお戻りを待ってますよ。門の近くに抜け穴があるそうです。そこから出られます。物見の気をそらしましょう。でもあなたが逃げたら足も逃げます。よく来てくれたな。ご用意宿泊の庭でお話をなさる。農家は言った？そうだ。誇りのない犬め。武士の名を得るとまさにこのことや。クロード様では？頼む。声を上げるな。この先の柵に抜け穴があります。通り抜けられましょう。助かった。私らはあなた様の味方です。あれは二度とごめんな。戦っていらしたのは強者揃いのはずの対馬の敵が一夜にして滅んでしまった。友田の戦の後もよく働いていらっしゃるではないか。幾ばくかの百姓家を武士の生き残りに恥知らずの老いを集めて、そのわずかな味方でここまでしのいできたのは認めよう。しかししのいだだけで何か。あの藩を打ち損ねた上で実の老いの手綱すら握られぬ始末。反対できず我が尾掛が指揮を振り戦を終わらせてもいいのだから。ソラ、酒井殿が逃げたぞ。清水にまで探すのか。逃がすな。我らも探しましょうか。
切れず進まなかった。神木で待っておると聞いたが、武具はない。身を潜めて進もう。大風が来そうだ。早くユナを見つけよう。ティンボジャホ。これはユナはおらぬな。だがこの者らひとところに集められたのか。作り方を学んだ。これが因果応報か。ムコースバルタリー。毒を食らったか。吹雪に紛れれば。目を覚まさないかと思った。生きておるとは。もうこの毒矢を食らってしまった。誰が教えたの？わからねえ。だが作り方を知られたようだ。奴ら金の連中で試したんだ。あの村が焼かれる前、血だまりの中で死んでる家族を見た。
始末をつける手は一つ、ハーンを撃つことだ。あいつは海岸の砦に兵を集めてる。泉の港だ。その近くに野営を敷きたい。調べてみるよ。兵具はつづらの中。支度ができたら矢倉に来て。ユナと話そう。いい隠れ家を見つけた。矢倉から山の方を見て。隠れ家、山の近くか。城覚寺の仏塔、寺は壁に囲まれ、その上ハーンの砦にも近いな。そうことは優しくないよ。今は猛虎のものだ。取り返せばよい。馬屋に行こうか。馬はどうしたの？逃亡の折、追っ手の矢を受けて、空は死んだ。気の毒に。今は新しい子で我慢して。あれは金の民か。さあね、今はルミンだらけだから。叔父上と共に猛虎を追い詰めておれば。なんであの時降伏したの？お主を凶賊として差し出すことなどできなかった。もう憎まれてるけどね。叔父上が俺を守ろうとしたのは将軍様への義を果たすため。降伏したのはお主にハーンを追わせるためだ。なんであろうと志村様はバカだ。家督を継がせたいという思いを打ち壊してしまった。正しきをなすためだろう。吉と出るかはまだわからぬがな。あんたに救われた人に言える？もしハーンを殺して猛虎を追い返したら、志村様は許してくれると思う？叔父上の許しは無用だ。あなたこと悔やんでない。いずれにせよ、許されたとて俺は変わらん。私のせいだと思われる。選んだのは俺だ。いかなる始末になろうとも悔いはない。謀反人の烙印を押されても。城覚寺は近いぞ。湖に宿営がある。そこから寺の様子がわかるよ。馬を降りろ。歩いて行く。ここの森深いね。隠れやすい。我々にも猛虎にもな。寺に近づくには開けた地を越えていかなきゃ。または湖か。捕虜がおるぞ。あれじゃ凍え死ぬ。助けよう。まず宿営、次に寺を制す。のろし筒。あれで敵襲を知らせるのか。Here!
ネギオン発進中。何も言わないから、もう許して。何をしたというんだ。死ぬかと思いました。動けるな。全て助けたね。寺はここより守りが固い。焦りは禁物。じゃあ物見と行こうか。物見役の旧兵見つかったら狙い撃たれる。ならば誘い出せばよい。え？のろし術を打ち上げ、おびき寄せて一網打尽にする。火薬の樽があるぞ。使わせてもらおう。待っておれ、のろしをあげる。これで気を引ける。では戻る。柵を練らねばな。あの滝凍ってる。あそこを登れば裏に回れるね。隊長と歩兵か。長を殺せば兵は散る。下人として死ぬかと思いました。もう終わったぞ。猛虎もいないし、壁も頑丈。ここなら安全だ。ジン、志村様のこと気になる？俺が望んだことだ。ハーンは叔父上との戦で武士勢を破る術を知った。だが我らを防ぐ術は知らん。鷹の敵取ってやろう。皆の敵だ。
お頼みを聞いてください。蒙古が我が師匠を捕らえてコトゥンハーンのために鎧をあつらえさせたのです。島を踏みにじるだけではなく技術まで盗もうというのか。師匠は鎧を作り終えると月を見て逃げました。ハーンの鎧を持って。その行き先は。二つの部位をそれぞれ違う村に隠したと本人から聞いております。他の部位は。もうこの手中に。隠し終える前に見つかったのか。師匠は残りの在りかを白状することを拒み殺されてしまいました。鎧を全て見つけ師匠の仇を討とう。あなた様が来てくだされば師匠も浮かばれます。鎧を揃えていただければお体に合うよう私が直しましょう。逃がしてやる。お侍、お会いしたのも何かの縁。この鎧は蒙古に追われた職人から託されたものです。では俺がハーンの代わりに預かっておくとしよう。よくぞ守ってくれた。当然のことです。Let's go!
お侍様、助かりました。わしらはこの鎧を守るよう頼まれたのですが、あなたにお預けするべきですな。それはハーンが作らせた鎧だ。さようでしたか。もうこの手に渡らずよかった。これで全て揃ったな。あの弟子の元に戻るか。いかがです、鎧は見つかりましたか。もうこの手に渡ることは二度とない。師匠の仇は取ったぞ。これで師匠の鎧をめぐって傷つく者は現れないのですね。ですがあと一度だけでも教えを受けたかった。お主が教えればよい。そうですね、わしも弟子を取り、師匠の技が後の世まで受け継がれるようにいたします。おじゅ、絵が見たら何と言われるだろうな。